はい、皆さん毎度毎度、はい、炭素棒ね、これなるべく近い距離にした方が、近ければ近いほどね、化学変化っていうのは強くできるからね。だからとりあえずはね、これ輪ゴム1本、こうやって、まあ、輪ゴムかけるでしょ。で、輪ゴムをかけて、ちょっと輪ゴムの分だけ隙間が空くわけよ、ここにね、隙間が空くでしょ、上も下もね。この隙間を使ってね、まあちょっとこのぐらいにしようか。うん、はい、ここね、こんだけ隙間空いたね、見える。これが狭ければ狭いほど、電気分解っていうのは抵抗が減って電気分解が早くなるからね。で、これにまあ一般家庭でやる分だからね、一般家庭用ので、ここに削って、うちはちょっと削ってんね、これね。で、ここにこう炭素挟むね。で、これこうやって入れるね。この泡の出方で大体何ができるかってすぐ分かるからね。でも次亜塩素酸水じゃなくて塩水はもう 0.2%、 もう最低は 0.2% じゃなきゃもうダメと。はいね、これ 0.2% のね、今回150も入れるか。で、今日は電解次亜水ね、電解次亜水をいかに早く作るかね。で、はい、こうやって USB 電源、USB 電源、はい。で、ちょっと USB 電源でやってみましょう。やっぱり金使うのはインチキだよね。金使っちゃインチキだよね。純金使っちゃね。うん。純金なんか、まあ、ある人はあるけどね。で、まあ、プラスとマイナスはこれもどっちでもいいですね。化学変化さえしてくれればいいだけだからね。はい、0.5V ね。はい。うん、なかなかいい。なかなかいい感じで泡出てます。最低このぐらい泡出てくんないとね。ほら。あと電極を増やせば増やすだけいいよね。2本じゃなくて4本とかね。やっぱり化学変化ってのは早くなるよね。で、これが、何分でいくかね。ちょっとこの泡の出方だと10分かそこらかかるかな。うん、ちょっと音もしてないしね。で、今日は USB 電源だからね。で、電流ちょっと測ってみようか。みんな大好き電流ね。うん、やっぱり 0.3 ぐらいないとダメなんだよね。うん、結構ね、あ、結構来てる。 4.4 来てる、 5V で。うん、これはやっぱ早いね。うん、 0.4 は早い。5V でも結構炭素棒の距離狭くすれば早い時間でできるんじゃないかな。次亜塩素酸というか電解次亜水だったら、これをまた炭酸ガス入れてね、炭酸ガスっていうか燃焼ガス入れてね、またあれにしてみようね、酸性化にね。うん、これは来てんね。うん、まだあれの匂いはしてないね。まあ、家庭でできる、まあ、家庭でできる電解次亜水で、電解次亜水を作ってから、うん、燃焼ガスを入れてね。入れるものあるかな、容器が。ねえな。あ、ペットボトル、気が抜けた炭酸の使うか。やっぱね、このぐらい泡出ないけ、5ボルトでもね、このぐらい泡が出ないと、だ、炭素棒の距離を狭くするとね、もうできるのが早いね。あとやっぱりみんなさ、離してるでしょ、距離を2センチとか3センチとか。あれだと塩水が抵抗になって電流が流れないんで、結局ね、どんなに頑張ってもちょっと無理かなっていう感じで。これもやっぱりここまで電気が流れてくれれば、ただこれでやるとさ、汚くなるっつうの、炭素が出てきちゃってね、炭素が崩れてね。で、ちょっとちょろちょろね、ここで、あれ測りながらね。あ、今何分経過した？はい、3分経った。ちょっとこの辺から測りながら塩梅見ていきましょう。まあ、今日こそは実験したくなかったんだけどね。もう編集、まあ、編集するのめんどくさいからさ、みんな飛ばしてみてっていうか、不必要なとこはもうどんどん削除して。全然来てないです。何これ、間違えてる？あ、塩素ガスが出ちゃってんだ。
ちょっと塩素ガスが出ちゃって漂白されちゃってるんだ。ちょっと次亜塩素酸ナトリウムが飛ばないと、塩素が飛ばないと測れないんだ。ちょっと一回電源落としてね、ちょっと電源落としてね、よくかんまして塩素ガスを飛ばして、うん、もう一回測ってみましょう。ちょっと今漂白されちゃったね、ペーパーが漂白されるかな。あ、ダメ、全然出ないわ。間違えてるこれ。全然色出てこない、ほら。なんで？電解質やすいできないの？あんだけ泡が立っても。あ、ちょっと色ついてきたけど、薄い。こんなんじゃダメだよ。うん、あと10分やるようだよ。うん、やっぱ 0.2 だといかねえのかな。あと光に光で分解しちゃってんの。ちょっと緩いね、色がね。これじゃ話になんないよ。昨日は金でやったから早かったの。炭素棒だと遅いの、やっぱり。でも金だとここまでいかなかったような気するんだよね、電流が。今日はすごいよ、電流が。まあいいや、はい、これでちょっと一回5分放置だね。はい、ちょっと5分放置しましょう。はい、皆さん毎度毎度。ちょっと今ね、録画するの忘れちゃってね、もう一回だね。今これは炭素でやった電解次亜水ね。これね、pH 測るとね、発色しないんだよ、この次亜塩素酸ナトリウムの紙が。あ、もうめんどくさいからさ、もう今日から編集するのやめようかな、これ。うん、見たいとこだけ見てさ、早送り、2倍送りで見てくれるといいよね、皆さんがね。2倍でも3倍でも必要なとこだけ見て、どうでもいいとこはもうみんなカットするっていうの、巻いちゃってくれるとね。これちょっと測ってみようか。ふと漂白されちゃって色が出ないの、これ。まあほっときゃなんかこんななって色出るけどね。で、今ペーハーが水道水 7.08 ね。これで測ってみると電解次亜水ができてないんだよね。どんどんペーハーが下がっていっちゃうのよ。うん、ということはカーボンで炭素棒で電解次亜水は作れないのかっていうことだよね。カーボンが溶け出すことによって何かこれが違う物質になってしまうっていうの。うん、だから次亜塩素酸水の次亜塩素酸チェッカーで測っても次亜塩素酸反応が出るかどうかね。次亜塩素酸のね、今もうペーパーなくなっちゃったけど、うちも次亜塩素酸測るやつね。で、とりあえず次亜塩素酸ナトリウムはないと。で、これに消臭力があるかったら、今までのね、経験から来るとね、これ消臭力ないんだよね、意外と。ってことは、殺菌力もないんじゃないかっていう、この、ただのこの、電解次亜水もどき。やっぱ菌でやんなかったら電解次亜水はできないんじゃないかという仮説だよね。ちょっと pH 分かる、見える？ 6.41 ね。ね。あ、で、これみんな、この pH だけ見ると、これ弱酸性の、だから、次亜塩素酸水じゃねえかと思うけど、あんまりね、次亜塩素酸水の匂いしないんだよ。チェッカー持ってる人だったらちょっとやってもらいたいよね。これ USB 電源で、はい、これこんだけ距離詰めると電流がほら 0.6 ぐらい流れてたからね。だから早いんだよ。で、10分ぐらい置いて次亜塩素酸チェッカー突っ込んでみて、で、次亜塩素酸反応が出るかどうかね。ナトリウム反応は出ないね。漂白されちゃって 6.37 ね。で、次亜塩素酸水が反応してんだったら、いやいや、これ本物の次亜塩素酸水だよ、これ。あ、いや、もどきだよ。何か炭素がいたずらしてるね。炭素が何かと化合してるはず。さあ皆さん、これ実験してみてもらいたいね。うん。はい、お疲れ。